目指すわよ。こんなことが。計算ではこちらが圧倒的に優位なはず。戦力評価のミス。いえ、このクズどもが私の武器を使いこなせていれば。人を人とも思わないあなたに負けるつもりはないだけさ。そういうことだ。あんたに人を使う資格はねえよ。さあ観念なさい。なんておめでたい連中ね。二重の備えくらいあるっつーの。何、開発中の毒ガス。解毒剤が一人分しかないのが残念だけど、なんとこのボタン一つで地下フロアに充満しちゃうのよね。じゃあね、クソったれな皆さん、地獄の苦しみにのたうち回ってちょうだいな。なんとかフィオに。うん、私の加速で。途中のラボにあった危険物なら全て処分させてもらったぜ。面倒なので燃やすか凍結させただけですけどね。ってはぁ、ま、化け物。あ、歯ごたえなさすぎですね。ま、三下なんてこんなものですか。まさか噂の教会の。おいおい、聖杯の二人じゃねえか。なんでこんなところに嫌がるんだ。聖杯騎士団だっけ。去年もアルマータ絡みで共和国に来てたけど。お久しぶりですね、解決屋の皆さん。どこぞの獣じみたそっくりさんのせいで手配寸前だったというバンさんも。知ってやがったか。それが目当てとも思えねえが。ビビってんじゃねえぞ弟弟子。だがまあ、私らがここに来たのはただの野暮用だ。アルマータの遺産についてちょいと聞かせてもらおうじゃねえか。ああ、そういうこと、うん、どうやら僕らと同じみたいだね。まさかあの聖杯騎士団まで嗅ぎつけてくるなんて。かの結社の執行者と互角以上に張り合える聖魂使い、正真正銘の化け物ども。捕らえられれば最高のサンプルだけど、さすがに戦力が。こうなった以上私も手段を選びません。皆さん覚悟なさってくださいな。あ、ほう、まだ諦めていないと。で、ああ、か、隠し通路。うん、逃げられちゃったね。どこまでもせこい野郎だぜ。おい、出てこいやこら。これはこじ開けようにもそれなりに頑丈そうな扉ですね。いやその通りよ。これはかの結社が開発した超合金戦。あなたたちでも突破するにはしばらくかかるでしょう。その間に警備システムを再起動してありったけの兵器を投入すれば。ま、責任者は取り逃したけど、裁き用はいくらでもあるしね。一応欲しい情報はコピーしたし、帰る前に後片付けをしておこうか。ああ、そうだな。このままってわけにはいかねえだろう。世の中のためにもな。なんだなんだ、私らも混ぜろや。ほう、確かにひどいデータばかりですね。教会法に照らし合わせても非人道的かと。ちょっとあなたたち、私のメインサーバーで一体何を。あのね、その研究データは我が社の要とも言うべき、とっても大切な。
見るのはいいけど大事に扱ってほしいっていうか。ああ、これネット経由で本社サーバーにバックアップが取られてるみたいだね。やるならそちらも消さないと。そういや、キティエンジンの裏モードお前も使えるんだったか。うん、リゼットさんにもいろいろ教わったしね。年末の一件でレンさんやエレネートもちょっと。本社サーバーとなると厳重だろうけど、あの時のハッキングツールを使えば。フィオ、自律型ハッキングモードを起動。 OK カトナ。なんとかなりそうね。へえ、大したもんじゃねえか。でもってやるからには徹底的にってか。ま、当のご本人も雲隠れしてしまいましたし仕方ありませんね。今まで本当に大変だったのよ。あちこちの研究データを盗んだり、裏社会の連中を使って実験したり。嘘よね、だいたいそんな簡単に。第一防壁突破、第二防壁のハッキングを開始。プロテクト解析 3%、 6%、 10%。 ここの端末のマシンパワーも使おうか。キティエンジン展開、一気に行くよ。この6年間私がどれだけ苦労して。やめてやめなさいよ。
らつき始めたわね、雪。今日は冷えるね。積もらないといいけど。僕は相性的に雪は好きですけどね。まあ、風情があって私も嫌いじゃねえ。うん、しゃあ。そう